に伝えるレクチャーはですね、ダンスの一番最初のリズム、ガードリンのレクチャー動画になります。では皆さん、ガードリンやっていきましょう。足はね、楽に動くようになる状態にしておいてください。このままですね、皆さんシンプルに膝を曲げる、そして伸ばす、曲げる、伸ばす、曲げる、伸ばす、曲げる、伸ばす。イメージはですね、下に下がる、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 土台を下げる。これが皆さんダウンになります。まずこの動作に慣れていただいて、曲に合わせたり自分の中のテンポで、ドンドン、手拍子などを合わせながらやると練習しやすい。皆さん一つ前の胸の動作、中に入れていた胸の動きを皆さんこの膝に入れてあげると、ダウンが普通のダウンだったらこの状態、これが良いですね。劇的に深く良いと思います。皆さんこれ順番で言いますと、慣れ始めまだやって間もないから、超初心者の方は膝を曲げるだけの意識、まずは触れてみてください。で、経験者もしくは慣れてきた人は胸を中に入れながら膝を曲げてください。じゃあ、タクダウンとダウンがかっこよくなると思います。この状態ですね。チカヤさん、肘どうなってるのって思われてると思うんですけども、肘はですね、ちょっとイメージ上げる、そして横から見て自分の土台がしっかり下がってるかどうかというのを確認して、ダウンをしっかり入れてあげるように練習してみてください。足開いた方がちょっとやりやすいですので、足をしっかり広げて、そこからダウンし、伸ばす、ダウンし、伸ばす、ダウンし、伸ばす。初めての方はまずここから始めてみましょう。ではステップの説明からやっていきます。まずダウンなしで説明しますね。最初右に向かって足を出してあげます。そのまま揃えて、次は左足を出して右足を揃える、たったこれだけ。出して揃える、出して揃える、出して揃える、出して揃える。次このステップに慣れていただいたのは出す、そのまま後ろに、次もう一回出して、で再び揃えます。次も1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4。最初は足を閉じた状態からゆっくりしてあげる、ドンドン。そこからテンポアップします。次は足を広げてあげます。そのままダウンし、次このまま右にサイドステップを入れながらダウンし、コツは広げた時にダウン、そして足を揃えて突く時もダウン。こういう風にならないようにダウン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 。このサイドステップが次になります。そしてラストは4ステップ、1、2、3、4。急にレベルアップしたかなと思いますが、最初のステップ、1個のステップをちょっと組み合わせるだけなので、足はちょっと細かくて、次の足が後ろを通してあげて、次またサイドに入れてあげて、最後は揃えていきます。出して後ろを通って
1、2、3、4、以上この流れの段の説明になりますので、皆さんいたらまずこの説明動画を見て段というのをゆっくり練習しましょう。もう繰り返し、またゼロに戻って僕のオープニング動画から見て、もう一回段を慣れてきたなと、ちょっと音楽でやりたいなという感じる人は今からの動画で僕と一緒にやっていきましょう。それでいきましょう、レッツゴー。チカログ。ぜひ何回も見て練習してみてください。はい、